の木があるから、あの季節なんかいいでしょうね、この辺と。春は花見のスポットかもしれないですね。いやー、宝徳さんの撮影にお邪魔できるってちょっと嬉しいですよ。なかなか。いやなかなか。確かに。だから興味あったんですよ。いやありました。あ、マスクさんもやっぱり。ありましたよ。普段どうやって撮ってるんやろうっていう謎が多いんで。謎多き男ですよね。そうですね。謎も多いし、ファンも多いし。謎っていうか、まあ特殊っていうか特別なものはないっていうか。あれですよね。やっぱ宝徳さんしか知らないスポットがあるんですよね、この先。まあ結構マニアックなところですよね。そうですかね。ほんまですね。もう山奥じゃないですか。あんまり来ないっていうか。来ないですよね。なんだよ。なんすかあれ。人がいい。通りますよね。何これ。どうしようこいつ。危な。ちょっと気つけて。はい。どうしよう。な、男がおります。いやー気持ち悪い。ちょっとやばいもん見ちゃいましたね。ちょっと、なんか何なんか映えてましたね。怖いっすね。ちょっと U ターンしてみます。ああ、でもちょっとこの辺広いところで U ターンしてみましょうか。めっちゃ怖いのがおりましたよ。ちょっと U ターンしてみましょうか。めっちゃ怖いのおりましたね。なかったちょっともう一回 U ターンしてもらって。そうですね。ちょっと広いところで。何映えてましたあれ。なんか白いのが見えましたね。てかあの顔は何なんですか。顔めっちゃ怖かったんですけど。もうちょっとどうなんすか。不審者的な。まあ間違いなく不審者っすよね。もうそうですね。まあ多分、まあ、車乗ってたら多分大丈夫なんで、ちょっと近くまで行ってみましょう。行ってみましょう。接触事故を起こさなかったのはせめてもの大丈夫かな。いきなり襲ってきたりとかしないかな。怖いですね。ちょっと窓閉めましょうね。窓閉めちゃったらいいですよ。怖い。なぜかこれどうしようんじゃろう。この辺あんなんがおるんすか。うわ、どうしようんじゃろう。何か巻いてる。何か巻いてますよ。種まきみたいに何かを巻いてる。何ですか。大丈夫かな。襲ってこないか。ちょっと目を合わせないように。あー怖。うわー見てる見てる。こっちめっちゃ見てる。うわー何巻いてるんですか。うわ、軍手ですね。なんか軍手いっぱい巻いてますよ。あーわー初めて見た。え、知ってんすか。なんか聞いたことないですか。軍手をね、はい、巻く仕事がある。え、中華、はい、軍手巻くやつがおるって言ってから。マジですか。僕聞いたことあるんですけど。マジですか。私もなんかありますね。チラッとだけ見ましたけど。知っているんですか宝徳さん。なんかそれやるだけで25、6万もらえるっていう嘘か。嘘だとは思ってたんですけどね。なんかそういう都市伝説があるんですからしいですね。何のために。まあ本当にいたらいたで余計謎は増えますけどね。まさかの。見てみました、僕。一体誰が何の目的に人を雇ってまでそんなことをさせるのか。なんか世の中広いですね。マジっすか。知らんことが多いですね。すごいですね。てかあんな仕事があるんですね。じゃああの人はお仕事であれやってるってこと。ああそうでしょうね。趣味だったとしたら怖いですよ。確かに。だから見バレしたくないからあんなのつけてるってことですかね。すごいですね。すごいもん見た今日。なんかこれ夢出ますよあれ。夢見そうっすわ。でも湖のほとりで。やだ。怖いよ。怖いよ。すごいですね。なんか宝徳さんすごいの撮れちゃいましたよ。これはちょっとすごいの撮れちゃいましたよ。なかなかいないですよね。まさかね。僕見たことないっすよあんな。気持ち悪い。ね。怖い。やばいっすね。かなもうちょっと他のとこ行きましょうね。そうですね。ちょっとここで止めてから考え直しましょうか。そうですね。ちょっとあんなおるんやったらちょっと頭がフリーズしましたもん。